はい、エンジンの方なんですけれども、124cc。 安心して乗り心地なんですけれども、いや、いいですね。皆さんこんにちは、ピッキョです。今日の動画は今回購入した XSR125 について、使用感と、細かなスペックについてお伝えしようと思います。はい、この XSR125 は、2023年の12月の頭に発売されました。排気量は 125cc ですね。この XSR125 が発売された時に、一緒に、YZF-R125 と MT125 という125の3兄弟として発売されました。発売時期は少しずつずれていて、XSR125 は最後になったんですけれども、大取りって感じですからねそうなのかな。大取りで、大々的に発表もあって、12月の頭に発売された感じですね。で、海外の方では、ヨーロッパの方で XSR125 は何年か前から発売してまして、そんなに目新しいバイクでもないんですけれども、日本に導入されるのは今回初めてですね。アジアの方では XSR155 として全く同じデザインで、エンジンの排気量だけが少し大きいものとして数年前から発売してて、それを並行輸入逆輸入っていうんですか、ちょっと分かんないですけども、ヤマハさんじゃなくて、ソックスさんとか個人のお店とかで XSR155 は販売してたみたいですね。で、ヤマハさんの販売でもないにもかかわらず結構人気があったみたいですね。YouTube でも結構動画に出してる人いますね。はい、それでですね、ちょっと一つお断りしておかなくちゃいけないことがあるんですけれども、この車体を紹介するってなった時に、買ってすぐに、この皿のままで何もいじってないままで紹介した方がいいんだとは思うんですけれども、この車体ですね、実はですね、前の動画に出したんですけれども、ローダウン自分でしてます。ローダウンリンクを取り付ける動画を上げてしまってるんで、ちょっと順番間違えましたね。このお店で売ってる XSR125 とは足つきとかは違うと思うんですけども、その辺はご了承ください。それでは少し細かいところを見ていこうかなと思います。スペック的には、こちらに出しておきますね。はい、それでは細かいところ少し見ていきましょうかね。はい、エンジンの方なんですけれども、124cc ですかねの単気筒エンジンです。水冷単気筒エンジンですね。で、私素人なんで詳しくわかんないんですけども、 VVA っていうバルブタイミングを変えるシステムが入ってるみたいですね。そんな難しいシステムでもないのかな。ホンダさんの VTEC みたいな感じなんでしょうかね。それのもうちょっと簡単版みたいな感じなんでしょうかね。6000回転か7000回転で、バルブのタイミングが変わるのかなっていうことらしいです。詳しいことはヤマハさんのホームページをご覧ください。乗った感じですけど、結構回るエンジンですね。全然街乗りで苦労したことはないですね。力が足りないっていうこともないですし、街乗りなら全然普通に走れますね。まだちょっと慣らしなんであんまり回せないんですけども、街乗りは過不足なく走れますね。はい、続いてフロントサスペンションいきますかね。フロントサスペンションは、倒立フォークになってます。125cc で結構立派なフ
フロントサスペンションですね。倒立フォークになってますし。はい。で、ブレーキなんですけれども、海外版にはついてないのかな？ ABS がついてますね。で、片側のディスクブレーキになってます。はい。で、リアなんですけども、うわー、汚いな。めちゃ汚い。リアも同じくシングルのディスクブレーキで、サスペンションは奥の方に黄色いのが見えますね。汚さっき水たまり入ったんでね、ちょっと汚いですね。はい、もちろんピンクナンバーです。金沢市のナンバーは、ピンク感がちょっと薄れるように白い、半分白くなってますね。雪吊りと梅の家紋が入ってますね。はい。で、マフラーなんですけども、結構立派なマフラーがついてまして、まあ、音なんですけども、静かですね、やっぱり。125cc 短気筒だけあって、音は静かです。まあ、全然嫌いな音ではないんですけれども、まあ、できればマフラーもちょっと交換してみたいなっていう気はしますね。なんか日本のメーカーさんも結構、ネットで見ると今開発中っていうか申請中っていうメーカーさん結構ありますんで、春になったらマフラー交換も検討してみたいと思います。はい。で、灯火類なんですけども、ヘッドライトは、LED ですね。LED になってます。LED のヘッドライトです。で、ウインカーは電球ですね。この辺がね、全部 LED に個人的にはしてほしかったっていう気もしますね。まあ、ウインカーは交換する予定はありません。まあ、この絵でもまあ、嫌いではないんでね。はい、リアは、どうでしょうかね。リアも確か、ブレーキランプは LED だったかな。で、ウインカーはフロントと同じものがついてますね。いやしかし 125cc に見えないですよね。はい。で、シート高なんですけども、結構高いので、まあ、私普段から乗っている MT-09 よりも高いですね。なので、初めて、バイク屋さん行って、またがった時に、これはちょっと、どうかなとは思ったんですが、まあ、バイクの YouTube をやってる身としては、ローダウンもしてみたいなとか、挑戦してみたいなという気持ちもありましたので、ローダウンやってみました。まあ、やってみてどうかというと、快適ですね。かなり快適になりましたね。ただXSR125 の、ヤマハさんのホームページ見ると、ローダウンリンク、オプションでないんで、そこはちょっと気をつけなくちゃいけないとこなんですけども、なんか後ろのね、タイヤとそのフェンダーの間が、距離が近くなりすぎて、2人乗りとかしたときに、底付きしてしまうみたいなことがあるみたいですね。なので、YZF-R125 と、MT-125 はローダウンのオプションがあるんですけれども、XSR125 だけローダウンリンクのオプションがなかったですね。多分その底付きするっていうのが理由なんだと思いますけれども、これからも多分オプション販売することはないんだと思います。ただ結構ね、アジアのメーカーでローダウンリンク出してるとこあるので、まあ、ローダウンリンクできることはできます。ただ2人乗りとかはしないようにっていうことでしょうね。私はもう2人乗りすることはほぼないと思うんで、まあ、やってみましたけども、2人乗り頻繁にする方だったらローダウンはしない方がいいのかなと思います。はい。そしてハンドル周りなんですけれども、こんな感じですね。バーハンドルになります。ちょっと
スマホホルダーと USB をもうつけてしまってるので、ちょっと普通の見た目とは変わってるとは思うんですけども、ご了承ください。まず右側にキルスイッチとセルの共通したスイッチ、一つにまとまった、上にするとキルですね、下に下ろすとセルがかかってエンジンスタートっていう感じのスイッチがついてます。で、左側には、ハイビーム、ロービーム、で、ホーン、で、ウインカーですね、のスイッチがついてます。人差し指側にはパッシングのスイッチがついてます。これはまあ、ヤマハさんではまあ、オーソドックスな配置だとは思います。私乗ってる MT-09 もこういう配置だったと思います。はい、それで、スマホホルダーの奥に、丸型のメーターがありますね。これちょっと可愛いですね。ちょっとつけてみましょうかね。はい、こんな感じですね。丸型の液晶の周りに、タコメーターがついてまして、上から、ギアの表示ですね。一速になってますけど、今。で、その下に速度計。で、その下にいろいろな情報を出せる、表示がありますね。今、オドメーターになってますけども、左側のスイッチで切り替えることができます。トリップ1とか2とかですね。時計とか、燃費ですね。に切り替えることができます。そして一番下に燃料計があります。見えるかな。はい、そんな感じですね。で、その下に、いろいろな警告灯がついてます。今 ABS だけついていますけれども、いろいろずらっと並んでますね。はい、ハンドル周りはそんなとこでしょうかね。はい、ローダウンリンクした車体にはなるんですけれども、ちょっとまたがってみましょうかね。このローダウンリンク、ちょっと見ますか。見えるかな。車体の下に見えますね、銀色の。ローダウンリンクには30ミリ低くなりますって書いてありますね。はい、それではちょっと乗ってみようと思います。はい、私ちょっと小太りなんで、太ももが太いので、両足つくとこんな感じで、つま先が、全体がつく感じですね。まあ、指の付け根ぐらいまででしょうかね。足がつく感じです。片足だともうべったりつくことができます。まあ、車体が軽いんでね、全然支えるのは問題ないとは思うんですけれども、普通に足がつくことができます。これローダウン前だともう本当につま先ツンツンで両足だとつく感じだったんで、今はもう安心して足をつくことができます。はい、それでは少し走ってみようかと思います。はい、乗り心地なんですけれども、いや、いいですね。ちょっとね、シートが固めなんですけれども、私の感じるところでは、そんなに、乗車ポジションは楽な方だと思います。まあ、私はSS ほとんど乗ったことないんで、スーパースポーツ。ちょっとね、そこと比べるとどうなのかなっていうのもありますけれども、まあ、世間で言われている、ハンドルが遠いとか、ハンドルが広めだとか、あとシートが硬いでポジションがいまいちみたいなことはあんまり感じないですね。楽に乗れてますね。まあ、長距離のツーリングはまだ行ったことないので、まあ、これからなんでしょうけども、長距離のツーリングとか行ってみて、また、感想を言ってみたいと思いますけども、その時に
思ったことがまた今とは違ってくるのかなとは思いますけれどもね。今のところは楽ですね、だいぶ。で、パワーなんですけれども、まあ当然といえば当然なんですけれども、パワーは本当にないです。ないって言ったら 125cc に失礼なんですけれども、私が乗ってる MT-09 は、900cc 近くあるので、それに比べれば、パワーは非力ですね。まあ、ただ街中走るにはね、もう全然余裕です。まあ、非力だからエンストをたくさんするとか、パワーがなくて坂道を登らないとか、そういうことは全くないですね。もう十分走れますね。で、まあ街中で走ってて信号で止まった時も、まあローダウンしたから当たり前なんですけども、足つきも全然問題ないですね。はい、それに燃費もいいですし、全然ガソリン減らないですし、まあね、で 125cc なので、まあ短気筒とはいえ振動がほとんどないですね。まあ今回は細かいところをいろいろと言ってみたんですけれども、実際のところ、まあそんな細かいことは置いといて、めちゃくちゃ楽しいバイクだなっていうのは思いましたね。もう軽くて取り回しもいいし、乗ってて楽しいし、本当にただ単純に乗ってて楽しいバイクだなっていう感じですね。本当に細かいことはいらないみたいな、じゃあなんで動画撮ったのって感じなんですけれども、本当に単純に乗ってて楽しいです。本当にこのバイクは買ってよかったなと思います。まあね、これからキャンプとかロングツーリングとか行って、走ってみて、また思うことは変わるかとは思うんですけれども、今のところはね、先ほども言いましたけど、今のところは本当に楽しいバイクですね。もう値段以上の価値は絶対にあると思います。もし買おうかどうしようか迷ってるんでしたら、本当に買った方がいいと思います。めちゃくちゃ楽しめると思います。まあこのバイクは発売されて1ヶ月ぐらいなんですけれども、その前から輸入されてた XSR155 が結構人気あったのはなんとなく分かりますね。このバイク乗ってみて、これにもう少しパワーがあるってなると、もう本当にめちゃくちゃ楽しいと思いますね。で、カスタムされてる方も結構いまして、まあ、私が見てる YouTube の中にもXSR155 ミーティングとかで撮影をしている方がいるんですけれども、皆さん結構ね、かなりハードにカスタムしてますね。まあこれから自分の好みにカスタムしていけるのかなと思います。まあ、私はそんながっつり、カスタムすることはないとは思うんですけれども、まあ簡単な安い部品を取り付けたりするぐらいだと思うんですけども、今のところはね、ローダウンプレートをつけたり USB をつけたりしてるくらいなので、これからねちょっとスタイルとかもちょっと変えれたらなとは思いますね。あとマフラーをどうするかですね。マフラーはちょっと変えたいなとは思うんですけれども、まあもし変えれたら変えてみようかなとは思います。はい、本日も最後までご視聴ありがとうございました。よろしかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。